中日、浅尾拓也41、現在の姿。育成選手かな。髭脱毛してると顔赤いまんまだよな。顔色大丈夫か？西岡や長野と同い年なんだよな。溢れ出る立浪修。コーチとしてはどうなん？浅尾キュンババアはまだ、浅尾追っかけてるんか？高橋宏斗に鉄拳制裁食らわず、武闘派だぞ。俺が知ってる中で一番力感なしに、150キロ投げる投手だった。あんなひょいって150キロが来たら動けない。唐川くらいかと思ったら、5歳くらい上だった。チュニドラってイケメンピッチャーが常におるよな。もうおっちゃんのはずなのにスタイル、全然変わってなくてすげえな。あと細身に見えるのに腕の筋肉ゴリゴリ。なのはさすが元プロ野球選手。この見た目に似合わない、いかつい腕の筋肉かっこいいわ。これで性格もイケメンだからな。画像の腕ごつすぎてビビる。